ケンケン。ああ、私ケンケンになら触らせてもいいよ。どうして俺が無表情美少女に迫られているのかというと、きっかけはスカートの中身を見てしまったことだった。なあなくまなあなくま、俺は小金井健介、七熊高校2年生。お、ゆうゆうが歩いてる。ゆうゆう、履いてない。俺が驚いてるのはそのことだけでなく、ゆうゆうこと青柳優子さんはクールで無表情な氷雪系美女だから、そんな思考があるとは思いもしなかったからだ。始業式まで時間あるから野球やろうぜ。ういしゃ。うわっ、ごめん、痛かったよな。別に。どうしよう、めっちゃあの子怒ってるよな。青柳さんはいつも無表情だよ。美人なのにもったいねえよね。黒板に書いてある番号順に席に座れ。あ、隣だ。さっきはマジでごめん。俺、小金井健介。青柳さんって下の名前なんての？ゆうこだけど。んじゃ今日からゆうゆうな。やろう。ゆうゆう、宿題やってきた？うん。見せてくんね。ダメ。ゆうゆう、はやう。おはよう。ゆうゆうと仲良くなりたくて話しかけても、いつもクールで無表情で全然距離は縮まってない。見た？見てな。鼻血出てる。はい、見ました。責任取って。責任？なんだ俺殴られんのか？わかった。でもグーパンはやめて。こんな道のど真ん中で殴るわけないでしょ。来て。こんな道のど真ん中でってことは、人気のないとこに連れてかれるってこと？ゆうゆう、格闘技の心得があったりする？ない。実は喧嘩がめちゃくちゃ強かったりする？しない。よかった。大怪我して病院送りってことにはならなそうだ。手加減してね。着いた。ここ？私の家。家に連れ込まれてフルボッコ？ルールを決めよう。道具使うのはなしな。何言ってるの？へえ、ここがゆうゆうの家か。めっちゃ綺麗に片付いてんじゃん。こっち。わあ、ゆうゆうってシンプルで機能的な部屋なのかと思ってたら可愛いじゃん。俺も七熊好きだよ。ありがとう。なんか喉乾いたな。水もらっていい？ジュース持ってくる。オレンジジュースでいい？マジで？サンキュー。ついでに歌詞もあると嬉しい。わかった。漫画もうちに置いてあるのとは違うな。お、ゲームもあんじゃん。戻ってきたら一緒にやりてえな。俺ここに何しに来たんだっけ？そうだ、ゆうゆうの見ちゃったから責任取れって言われてフルボッコにされんだった。そんな相手にジュースと菓子要求するとか、どんだけズうずうしいつうか厚かましいんだよ俺。お待たせ。ゆうゆうごめん。俺フルボッコにされんのすっかり忘れてた。フルボッコ？家の中で誰にも見られないし止められないとはいえ、暴走すんのはやめて。優しめでおなしゃーす。そんなことしない。じゃあ何？責任取って私の恋人になって。漫画やアニメでよくあるやつ。ゆうゆうもそんなこと言ってみたかったんだ。俺が人生の中で一度は言ってみたい言葉は、諦めたらそこで試合終了だよ。かっけー。盛り上がってるとこ悪いけど、セリフじゃなくて本気だから。責任取って恋人になって。マジで言ってんの？うん。履いてないの見ちゃったから？まあ、うん。
そうか。青柳家には代々下着を履いてはいけないという家訓があって、それを見られたら口封じのために結婚をしなければいけないという。そんな家訓ないから。じゃあ、ある日ゆうゆうは夢で白い蛇からのお告げを聞いて。そんな夢も見てないし。責任取るの？取らないの？取ります。それじゃあよろしく。付き合うっつっても何すればいいんだ？ゆうゆう、はや。おはよう。ゆうゆうが無表情じゃねえ。なになに？ゆうゆうに挨拶してみて。おはよう、青柳さん。おはよう。あれ？また無表情になってる。お前、何やってんだよ。ああ、俺たち付き合い始めたんだよね。は？なんでゆうゆうも一緒に驚いてんの？だってみんなに言うと思わなかったから。あれ？ダメだった？マジごめん。ダメじゃない。よかった。ゆうゆう、昼一緒に食べね。わ、また違う顔。小金井くん、一緒に帰りたい。うわー、テレ顔をいただきました。なんだろう、嬉しいなこれ。あ、そうだ、ゆうゆうの家にゲームあったじゃん。この前できなかったからやりてえんだけど。私の家に来たいってこと？なんか予定ある？ないけど。じゃあ決まりな。小金井くんのこと、下の名前で呼んでもいい？ほう、ケンスケでもケンピーでもケンティーでもなんとでも。ゆうゆうとお揃いでケンケンとか？あ、でもバカップルみたいだよな。ケンケン。おう。私、ケンケンになら触らせてもいいよ。ちょ、なにこれなにこれなにこれ。柔らかいしすべすべだし気持ちいいし、やばいって。あれ？履いてる？え？履いてないと思ってたけど、履いてるんだ。ごめんなさい。実はティーバッグ履いてるの。ティーバッグだと？めちゃくちゃ色セクシーじゃねえか。それじゃあ、あの時も？履いてないって思った時もびっくりしたけど、ティーバッグ履いてるって知った今の方が衝撃だった。ゆうゆうってもしかして経験豊富だったりする？そんなわけないでしょ。ケンケンのバカ。あれ？青柳さんとか行かねえの？喧嘩っつうか怒られたっつうか軽蔑されたっつうか。健介失言言いそうだもんな。んなことあるな。何言ったの？ゆうゆうって経験豊富だったりするって聞いた。最低。クズ。振られろ。ちった慰めろよ。せいぜい言い訳してこい。また失言しそうだけどな。んで振られちまえ。男の友情って儚えな。ゆうゆうさん？何？ゆうゆうが氷雪系美女に戻ってる。昨日はごめん。昨日何かあった？俺考えなしに発言しちゃってごめん。話したくない。そっか。ここでは。だから帰りに私の家に来てくれる？わかった。犬がいるぞ。単純だなあいつ。それな。コンビニ寄っていい？好きなアイス選んで。俺のおごり。え？ちょっとでもゆうゆうの機嫌取ろうと思ってさ。じゃあ七熊高級プレミアアイスにする。それいっちゃん高いやつ。ダメ？
ダメじゃねえけど、俺にも一口食わせてくれる？あ、笑った。ケンケンのせい。いいよ、俺のせいで。ゆうゆう、そうやって笑っててよ。俺、笑ってる顔の方が好きだわ。うわ、グーパン食らった。心臓に悪いからやめて。おう、めっちゃドキドキする。これ、私の小さい時の写真。おお、見たい見たい。なんか痛そうだな。ゆうゆうの肌は引っかき傷がたくさんついてて、肌はボロボロで、思わずそんな感想が口をついて出た。やべ、また俺失言した。ごめん、じゃなくて。小さい頃から肌がかぶれやすくて弱いの。特に肌に何か触れてるとダメなの。そうなんだ。だからティーバッグ履いてるの。じゃないとかぶれてすごいことになるから。ああ、そうだったんだ。てか言ってくれりゃよかったのに。だって本当は肌が汚いって知られたくなかったから。汚くねえじゃん。それはすごいケアとか頑張ってるからで、それがなかったら今でもすぐに肌が荒れるし、かさつくし、最悪になるの。そっか。だからティーバッグ履いてること知って経験豊富だなんて思われたのがショックで。怒ってごめんなさい。いや、謝るのは俺の方だから。無神経な発言してほんとごめん。でも経験豊富だと思われるような言動してた私が悪いんだよ。え？だって履いてないって言われて否定しなかったし、見たことを理由に責任取ってって迫って恋人になるように脅したし。え？俺脅されてたの？その後も部屋に連れ込んで無理やり手を掴んで触らせてセクハラしたし。あれセクハラだったの？ごめんなさい。もう我慢しなくていいから別れよう。ゆうゆうはどうして俺に恋人になってって言ったわけ？それは俺のことを少しでも気になってたり好きだったからなんじゃねえの？もういい。なんで何も言ってくれなかったんだよ。ゆうゆうのことは美人だとは思ってたけど、ただのクラスメートでしかなかった。でも今はくそ、どうすりゃいいんだよ。なんか振られたっぽい。やっぱな。ざま。おかえり。やっぱ帰る。待てって。ちゃんと自分の気持ち伝えたのか？伝えてねえかも。ポンコツだな。だな。いちいちディスんな。伝えてこい。んでしっかり振られてこい。また戻ってこいよ。戻るか？ケンケン？まだその名前で呼んでくれてる。俺いつも思ったこと考えなしに口に出しちゃって、失言ばっかで傷つけてごめん。いいよ。私はそのケンケンの素直さに惹かれたんだから。無表情な私にいつでも明るく人懐っこく笑顔を向けてくれたのが嬉しかった。ゆうゆう、俺のことやっぱ好きじゃん。ゆうゆう、素直になって認めなよ。認められない。なんで？だってケンケンは私のこと何とも思ってないでしょ。言われたから仕方なく恋人になっただけで。まあ最初は言われたから恋人になっただけだった。だってこんな美人に恋人になってなんて言われたら好きじゃなくても OK するに決まってんじゃん。
そっか。でも無表情だったゆうゆうがいろんな顔を見せてくれるうちにさ、なんか別の感情が湧いてきたんだ。嬉しいなとか、可愛いなとか、ドキドキすんなとか。え？俺ゆうゆうが好きなんだ。だから別れたくない。本当に？俺が嘘つけない性格って知ってんでしょ？ケンケン大好き。俺もゆうゆう大好き。履いてない？履いてるよ。触って確かめてみる？うん。そこのバカップル、イチャコラすんのやめろ。クソリア充どもめ、もう戻ってくんな。最後までご視聴いただきありがとうございます。胸キュン漫画7クマでは思わずキュンとするような恋愛漫画を毎日公開中。ぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いします。またねー。